作った家を紹介したいと思います。結構いいでしょ。うん。入ったら、縦に分かれております。こっちに行くと畑ゾーン。で、こっちにね、コンポスターがあるから、この種、ちょっとサバイバルしよう。はい、サバイバルになりました。ここにね、ちょっと種入れていくんだ。めっちゃ気持ち悪い。で、ここに取ったらこうやってできる。あ、育てようとできるんだけど、今育てない。で、こっちは普通に中庭みたいな。お花とか咲いてる。ごめんなさいね。で、中に入ってる。どっちも、ティティティーン。出ちゃった。うん。熱帯魚は下にあります。そして、ここダイニングだよね。キッチン。燻製機。かまど。あ、作業台です。で、ここ、なんかいろいろ書いてあるけど、中は、ちゃんとの上にいっぱい、バケツとか原木。で、食べ物を、松明作るやつっていう感じです。で、適当に作ったピグ。ベッド、かわいいでしょ。で、エンチャントゾーン。ここ。このとことエンチャントテーブル。以上